皆さんこんにちは、よしわ TV 始まりました。今回はまあめったに、見せたことがないというかですね、僕のデスクをご紹介したいと思います。めちゃめちゃ汚いですけれども、まあ初公開かな。ちゃんとここまでやるのはね、一部はブログにアップしたりとかはしたかもしれませんけれども、早速ですね、デスクの上を見てみましょうか。まずパソコンです。パソコン、まあ、こだわり特にないんだけど、まあ、デスクトップです。今ここにあるのはで、モニターは、映像のモニターなんですけど、フレックススキャンっていうやつですね。映像ちょっとまあ今動画撮ってるのがコンデジなんで画質は良くないですけど、Windows は XP ですけども、個人的には、成分も持っていますけどね。まあ、僕は、まあ、必ず作品作るときはこのもう映像のディスプレイじゃないと絶対にダメっていうのがありますね。もう他のディスプレイじゃちょっとダメですね。いろいろ小物があるんで紹介したいと思いますけど、まず、まあ、絶対必須で、まあ、コップ、これ、エクセルシオールのコップなんですけど、まあ、スタバのコップとか、いろいろ持ってるんですけど、エクセのコップが一番握りやすくて、結構設計デザインも、こう、なんていうの、使いやすさ重視で作られているらしく、すごく気に入っています。ちょっと今、汚い。あ、これ、ウーロン茶、飲んだ後なんでね。まあ、そんな感じで。で、ブログにも紹介しました。もう非常にお気に入りの、天地の置物ですけど、ここキャンドルですね。まあ、あんま使ってないんですけど、すごい可愛いんで、まあなんかこう目が合って仕事をしてるわけですね。まあ普段仕事をしたりとか、まあ作品制作作ったりもするんですけど、あと、まあ面白いの、これ面白いかな。これペンなんですけども、こう、ね、浮いてるんです。なんもないんですよ。と、まあ、書類があって、まあ、眼鏡は、まあ、目すごい悪くなってるんで、必要なんですけど、パソコン使うときとか、まあ、近くのもの見るときは、眼鏡はいらないんで大丈夫なんですけど、出かけるときはもうないとダメですね。で、まあ、僕、これ初めての眼鏡なんですけど、フレームがないやつにしちゃったんですけど、次買うときはフレーム周りにしようかなと思っています。それから、3DS と、これはもう絶対ないとダメですね。iPod Touch です。まあ、iPhone よりは確実に薄いですよね。で、まあ、音楽を聴いたりとか、しますけど。まあ、アプリはいろいろたくさん入ってますけど。300とか入れてたのかな、この前まで。あと、男梅は、これ、干梅は大好きなんですよね。大好物。それからね、まあ、目薬は、僕、スマイル40っていうのを使ってます。シミルとか、クールみたいなやつ、ちょっとダメなんですよ。これ、スマイル40は、何も感じないんだよね。水、ただの水みたいな感じで。携帯インフォバーツです。で、まあ、僕、ずっとこれ何年も使ってるんですけど、このストラップがすごい可愛いので使ってます。クリプテックスですね。これダヴィンチコードのその謎解きの一番最後のやつ、すごいずっしり重いんですけど、まあ、暗号をちゃんと入れると開くっていうやつ、クリプテックスと、これないとダメだね、ミンティア。昔フリスク派だったんですけど、まあ、ミンティアの方が安いっていうのとあって、こだわり特にないので、なんかスースーするものがあればいいっていうところですかね。それから、また天使の置物で、天使と子供のですけど、非常にすごい、可愛いですね、これもね。まあ、裏側までしっかりとした作りになっていますね。それから、もう一台パソコンあって、MacBook Air ですけど、まあ、これは全部無線なんで、ワイヤレスの、マウスでも、あんまちょっと、
思ったよりね、使ってないんですよね。まあ、プライベートではノートのこっちをメインに使ってるんですけど、まあ、もう一台映像のね、モニターをここに置いて、まあ、ここから、その、外部出力で、モニター出そうかなと思ってますけど、あと今さっき、HDMI かなの、テレビに接続できるやつ買ったんで、まあ、Mac の内容を、まあ、テレビに接続して使おうかなと思ってますね。まあ、その理由としては、MacBook Air の解像度がちょっと少なかったんですね。一応、まあ、これは一番新しいタイプなんですけど、サンディブリッジタイプですね。なんですけど、13インチで、解像度が横が1400いくつしかないのかな。まあ、十分なんですけど、昔は1280のノートでやってたんで、ただやっぱり作品作りとかするには、1600、1800は欲しいなってところなんで、そうですね、その場合は、まあ、ポートから、外部モニターに出力すれば、もう1900とかいけるんで、そうですね、まあ、これ単体では、まあ、カフェとかで使ったりはしますけど、ちゃんと作品作りするには、外部モニター、やっぱこういったね、映像のような、モニターが必要になってくるっていう、ところですかね。まあ、さらにちょっと贅沢しちゃって、いるっていうのが、まあ実はデスクにあるんですよ、海水水槽が。ちょっと苔が出始めて汚いですけどね。イソギンチャクもちょっともうライトが当たってないんであんま開いてないですけど、まあ、隠れクマの実のニモちゃんがイソギンチャクの中もずっと入ってますけど、まあ、この中でねぐっすり寝てたりとかもするわけなんですけど、まあなんていうのかな、パソコンやりつつアクアリウムなんか見つつ、そうですね、こういう置物も見つつ、なんかいろいろこう刺激を受けながらやっぱりなんか作品作りをしていくっていうスタイルに今なってますね。まあとりあえずデスク、これだから今ざっと見ると結構広いように思えたと思うんですけど、多分180センチぐらいあるんじゃないのかな。180もないか、160、いや180ぐらいだっけ。まあすっごい長デスクなんで、うん、いっぱいこう置けるっていうね。アクアリウムの水槽まであるんだもんね、これ30センチのね。で、全然パソコン2台置けるしっていう感じです。まあ、こんな感じで、よしわ TV、今回は、デスクの上を紹介してみました。お相手はよしわでした。また、いろいろな、なんか、プライベートな気に入ってるものとかね、なんか作品集とか、写真集とか、紹介いろいろね、していけたらいいかなと思っています。まあ遊び企画です。本当にね。そんなこんなでまたお会いしましょう。以上、吉和 TV でした。さようなら。